ドワーフ3、恐るべき機能が追加されましたね。一眼レフでね、何千万画素よりもはるかに綺麗にひょっとしたら撮れてるかもしれません。もうね、一眼カメラいらないですよ。すごいですね。こんにちは、すみやです。今日は野鳥を撮影に来ました。ドワーフ3でね、パノラマ撮影をして、それをついに搭載されたパノラマ合成までね、自動でやってみたいと思います。それではね、撮影を始めましょうか。すでにね、こっち向いてるんですが、あそこにサギのコロニーがありますので、それを撮ってみますね。まず撮影範囲をね、はい、じゃあ早速始めます。はい、まずね、ドワーフ3が一番端っこまで移動するんですね。はい、そして下向いて、また上向いて撮影が始まります。はい、ここから始まりますね。あ、空ですね。これは空から始まっちゃいました。あ、木が見えてきた。かなり高いところの木ですね。飛んでる鳥がちゃんとね、映ってくれるかどうかがちょっとね、心配ですが、100羽ぐらいいるでしょうかね。シラサギが、首がかなり長いので大サギかもしれませんね。アオサギもところどころにいますね。はい、ゴイサギもいるのかな。総枚数128枚。これをね、自動でね、パノラマ合成してくれるようです。はい、新しいアップデートが、4月21日付でね、ファームウェアのアップデートが来てました。はい、あ、水鳥も入りますね。フェンスも映ってますね。123だからもう終わりですね。あと4枚ぐらいです。125枚まで来ました。はい、あと1枚。はい、終わった感じですね。はい、こんな感じで撮れました。で、これをアップデートするにはちょっとね、Wi-Fi じゃないので、ここは。やめておきましょう。じゃあ動画戻ってみたいね。あ、しまった。長押しして停止って書いてあるね。長押しすれば停止できるようですね。はい。停止しました。ビデオにしよう。はい、こんな感じで撮影してます。あ、飛んでったね。じゃあまず、ドワーフ3をつなげますね。すでに撮ってあるので、アルバムかな。はい、アルバムですね。はい、メガスタックって書いてあるんですが、パノラマ合成ですね。ステーションモードに切り替えなきゃいけないのね。はい、ステーションモードに切り替えました。まずこれを選んでみようか。これかな。はい、クラウドにアップしています。アップロードタスク。じゃあ次のを選んでみようか。すごいね、これ。こんなに大きくなるんだね。じゃあこれを進行中です。あ、別の合成タスクが進行中ですになってますね。はい、あ、そうか、これはプレビューなのね。なかなかいいプレビューですね。別の合成タスクを表示中です。推定時間1秒、処理中。あ、終わったようですね。はい、じゃあこれをリンクをコピー、ブラウザで開く。じゃあ次行くか。これですね。これをパノラマ合成アップロードします。はい。推定時間30秒。はい。タスクリストに追加、表示。うん。今表示されました。画像の読み込みが完了すると自動的に開始されます。はい。まだ画像の読み込みが終わってないんですかね。
アップロード中は Wi-Fi をドワーフをオンにしたままにしてください。アプリを閉じても問題ありません。あ、アプリを閉じてもいいけど、こっちは電源切っちゃいけないということですね。はい、こんな感じです。で、これもやってみようか。あ、こっちの方が広いね。縦にね。はい。で、これもアップロード。あ、タスクが進行中でした。なかなかいい感じですね。パノラマ合成。自動でくっつけてくれるんですね。外部アプリを使わなくてもいいと。私は今までね、フォトディレクターで合成してたんですが、それも必要なくなりましたね。はい。無料で全部やってくれますよ。これで風景をいろいろと高解像度で撮れるっていうのは素晴らしいですね。何億画素っていうのが撮れるってことですね。ドワーフ3、次々と新しい機能が追加されて嬉しい限りですね。連休前にこれが追加されたので、連休中にね、有名観光地に行って景色を何億画素で撮ってみるのはどうでしょうかね。ドワーフ3軽いですから、1.35 キロですから、いわゆる一眼レフ持っていかずにこれだけ持ってね、行けば風景を非常に広範囲に撮ることができる。あ、あと5秒ですね。推定時間。処理中。うん、あと5秒、3秒になりました。あ、終わったような感じですね。はい、これをアップしましょう。アップロード。こっちの方が広いんだよね。縦に広いですね。水面の水鳥もね、入ってますね。ただ、ピントはね、真ん中のところに合わせてるので、手前の方はちょっとピントが、ちょっとボケてるかもしれません。ま、普通のカメラで撮ってもね、そうなりますから、それはそれでいいのかもしれませんね。上の方はやっぱり白飛びしてるね。ちょっと真ん中の明るさに合わせて、やっているので、明るいところはちょっと白飛びする感じがありますね。で、暗いところはちょっとやっぱり暗いね。はい。HDR で処理すると、後で処理するといいかもしれませんね。はい。タスクリストに追加されました。ドワーフ3、恐るべき機能が追加されましたね。何億画素のね、スマホのカメラよりもさらに高精細に撮れてると思いますし、一眼レフでね、何千万画素よりもはるかに綺麗にひょっとしたら撮れてるかもしれません。もうね、一眼カメラいらないですよ。すごいですね。一眼レフとかね、もういらないですね。スマート望遠鏡1であればミラーレス一眼レフをはるかに超える高解像度で撮れるということですね。いやー、これはすごいね。何億画素まで撮れちゃうわけですから。カメラの常識を超えたね、カメラになっていくかもしれませんね。ドワーフ3ね。いや、これはすごい。C スター S30 Pro もね、多分こういう機能が入ってくると、するとですね、もはや一眼レフを買わないで、10万円以内のスマート望遠鏡で風景撮影まで全部ね、やってしまうと。いう時代がやってくるのかもしれませんね。はい。これは恐るべき時代に入ったかもしれません。スマート望遠鏡こそがね、今や最先端のカメラということになっていくんではないかなという感じがしますね。まあ、これはちょっと解像度が低いのかもしれませんが、一応ね、モニターできるわけですね。ライブビューで見ることもできます。ああ、やっぱり拡大するとボケボケですね。はい。このライブビューの画質はやっぱりね、ちょっと厳しいと思いますが、それが合成されたものはすごいかもしれません。はい。プレビュー表示中 HD 接続はプランウェーブへ。ファームウェアバージョン 1.3.0 以上で撮影されたフライグメントのパノラマビューが利用可能です。はい。
アルバムのパノウェイブでパノラマ合成。はい。ああ、ちゃんと出てるね。おー、終わった感じですね。おー、いい感じですね。上がちょっと欠けて、左もちょっと欠けてるか。フェンスがちょっと歪んでますね。これはなんでかな。フェンスがちょっとピンボケですね。ちょっと一部合成がうまくいってないところもありますが、真ん中辺はすごく綺麗ですね。プレビューするのに時間かかってるだけか。なかなかいい感じですね。ちょっと待てば解像度が上がるね。はい。いや、これだけの画像を1枚に合成するっていうのは今までね、外部アプリとか外部ソフトでめんどくさい作業が必要だったんですが、ドワーフ3はもう自動でやってくれるっていうのがすごいですね。はい。いや、これはすごい。下のフェンスがちょっとね、曲がってるのが難点ですが、これはなんでかな、わからないけど。こんな感じでね、パノラマ合成成功しました。ドワーフ3のパノラマ合成、素晴らしい機能ですね。クラウドに上げてそこで全部やってくれちゃうと。ね、外部アプリでやらなくていいと。ドワーフ3内部だけで、まあ事実上完結しちゃうっていうのがすごいところですね。はい。皆さんもパノラマ合成チャレンジしてみてはいかがでしょうか。本日の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。さよなら。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。8